皆さんこんばんは、ルシファーです。皆さんこんばんは、ゼニーです。ということでね、ルシファーがお送りする地球防衛軍6、前回の続きからなんですけども、DLC ミッション1の6、はい、無人爆撃編隊からやっていきたいと思います。はい、早く行ったら次も行くかもしれませんということでよろしくお願いします。あ、ごめん、罰をしちゃった。はい、行きましょう。まあね、なんとかね、やっていきたいなと。はい、はい、新型のドローンですよっと。なんでもとりあえずはでかいのはゼニーに任すと。はい、ちっちゃいのは私がなんとか引き受けようかと。そうですね、そんな感じの編隊で行こうかなという感じです。まあ移動力私あるんでね。そうだね、気持ち悪いぐらいに。うん、センサーなのにっていう。はい、はい、とりあえずゼニーさん、なんとか早くしてもらえたらなと。はい、やってますよ。はい、これでどうですか。はい、あと1体落とした。よいしょ、はい、これでどうです。なんであとはあの出してくるあいつだけってことね。ボタンですね。はい、でもここみじんにしてやるよと。じゃあゼニー、私がこのザコなんとかするから。はい、なんとかメインの方頑張ってもろって。はい、一応だからこんなとこ挟まって撃ったら、だーごめんゼニー。何？誤爆食った。バーカ、死んだ？死んだ。お前どこで死んでんの？結構遠いとこ。そうでも、いや結構多分遠いと思うよ。なんでそんなとこまで行ってんだ。私枠外でよかったんだよ。そのメインを元に行く必要なかったんだよ。そしたら前にいたんだよ。で爆発したんだよ。バカ野郎、本当に。いや本当にそれだよ。本当バカ野郎だよ。ここめっちゃハマんのよ、こういう感じで。お前飛んで撃て飛んで。いや本当そうだね。飛んで撃て。それはもう否定しないよ。俺死にそうやね。いや銭ならいける。いけねえ。これ生き返らせれんの？この体力。いや、生き返るは生き返るけど。共に瀕死だよ。そう。な、敵も追いかけて来なくなってるじゃん。なんで追いかけられないの？あなた、敵から。ん？いや、狙ってないからじゃない？あ、ドローンだからってこと？そう。撃ってないから。いけんの？本当に？とりあえず回復を取ってね。いやもう私近づかないもん。壊滅させてやるよこの野郎、遠距離で。体力心もとねえ。俺死んじまうよ。ほら死んじゃった。ゼニーどこ？ねえ前で死んでるよ。ちょっと超えてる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 。どこどこ。これ今回絶対失敗だな。私が死んだことが。うん、ちゃんと自覚はあるんよ。これこの体力で何しようって。なんとか逃げてゼニー。おいゼニー無理よ。ゼニー一撃でわざと死ぬよ。はい、再出撃しますよ。はい、すいません。まずはまあここは普通に撃つわな。そう、うん、ここはまあまあ撃つわね。うん、
で、こっからちょっと打つの控えて距離を取りつつ考えようかな。よいしょ。どうやってやる敵さんを落とすかだな。撃って、ちょっと手に落とす、落とす、遅いよ今回の。でかいの、いや当たってねえんだよ、遠すぎて。ちょっとなんか建物に挟まってる。ちょっとね、ドローンはまだ落とせないかな。いっちゃ、ごめん死んだ。マジか。ボタン間違えて飛ぼうと思ったら撃っちゃった。バカ、もうどこで死んでる。俺多分だいぶ奥で死んでる。でもだから俺助けるより普通に落としていく方をメインにした方がいいと思うよ。もうちょっと攻めすぎた。いや、あの下あたりに潜り込みたかったんだよね。そろそろまだ回復してないよね、ブラスター。ん？ ZE ブラスター、あの設置武器だよ。ん？いや、なんか勝手に回復するやろ。いや、まああれリロードもできるんだけどね。ちょっとテニさん、多分そこ登れない。正面のはしごだけど。ボスどこで死んでんだよ。本当にもう。結構ちょうどそのまっすぐ来たとこぐらい。M10 で落ちるは落ちるだろうけど。いや、ついに真上だ。もうボスが死ぬからまあそれはそう。ちょっとね、攻めすぎた一人で。これはね、もうその通りよ。ちょっと攻めすぎた。うん、ちょっとゼニを信用してなかったね、今。ダメだわ、うん、爆撃機のようですみたいな、そんなこと言われても困んのよ。あー、もうリロードか。リロードが、うん、そうしたい。素晴らしい。だって22万出てんだからダメージ。素晴らしい。あかんねえ。いけー。落ちた、ナイス。イエーイ。よっ。ふぅ。あと一体おるやんか。ドローン出てくんのね。あ、そう。よいしょ。どう？ん？もうすぐで爆撃機を落とし割るよ。はい、よっしゃー。いやー、とりあえず上のキノコ雲を落とした。はいよ。
爆撃機、でかい爆撃機を落とした。オッケー、出てきてんのは多分順番に落としてる。素晴らしい。よいしょ。なんとか落としながらやってます。遠距離でサポートに回ってます。ありがとう。メイン行きましょうか。ええ、大丈夫。ああ、敵で殺しといて。俺今やっと下まで来たんで、開いたら壊せるわ。はーい。で、私とりあえずドローンなんとかしますんで。オッケー、一つ壊した。ナイス。いや、マジ建物邪魔なんだよね。なあ、建物ぶっ壊せる武器持ってないんだよ。よし、押した側にいたね。それでボスの方は少し安全になるやろ。あと遠距離攻撃で、うん、いや、あれ落とせる角度がないんだよね。まあ、ただ出てくるのはなんとか落としてるけど、それだけで十分。とりあえずちょっと今回は援護がメインかなって感じかな。そうやな。 OK よ、スタート。やろう。ナイス。しかもこれ結構難しいのね、武器が。ねえ、あれボス壊せる？俺今真下にいる、ラストの。いいじゃないよ。おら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 。おー、いいねいいね。もうボスダブルだバカ野郎、打ち方がなめんじゃねえよバカ野郎。こんなに生きたら生きれんねえな、余裕でな。イヤホー、ダブル打ちだからね、うん、2本持ってて全員なんかヘリコプター新しいの手に入ったらしい、うん、いらねえヘリだけだね、ゼニは、うん、まあ、僕に関しては何もないです。スインブラストスピアとか、もうこんなとこじゃ何でも立たない、うん、次何？災いの使者？災いの使者、行きます？まあ、ちょっと無理なら次回続くということでとりあえず様子見、様子見、行ってみましょう。様子見、行こう。何もしないね、何が出てくるここまあ、あ、でかい。おー、はえ、めっちゃもう砕けてね。もう、とりあえずでかいの死んだ、でかいの死んだ。OK。 あ、ごめん。おい、まあ、まだまだまだ生きてるか。割れた。この持ってくんじゃなかった。EDF。あ、ごめん死んだ。ちょい。でもこばくった。お前なんかに当たった。バカじゃないのかお前。なんか敵からのダメージゼロじゃねえのかてめえ。そう、ほぼ自爆だ。おい、ちゃんと撃ってくれよ。おい、困っちゃうな、ほんとにもう。僕がいないと、ほんとに。まあね、ゼニがいないとダメな僕なんてね。お前、使えねえな、お前。しゃあないでしょ。ゼニあってんの、ウィッカーだから。なんか来たし、なんか来たよ。ゼニあってんの、ルシファーだから。でも、ちゃんと撃つことはできる。なんか、危ない。撃ったー、もうやばいって、やばいって。回復の時は回復がねえよ、こっち極めて逃げてるよ。勝てんだよこいつら。うー、死んじゃう。ちょっと
ゆっくり助けに行こう。そうそう、急いで助けに行くとダメだこれ。そうそうそう、ちょっと数減らないと無理だ。そのための私の高高度ミサイルだ。そう、あと私のレーザーも頑張ってくれてる。そう、え、うわぁ、潰れた建物貫通してきた。まあこれはボスが2回死んだんやな、それが敗因ですな。いや、まあまあまだいける、まだいける、まだいける、まだいける。なんで俺じゃねえよ今の。分かる分かる。なんか塊が突っ込んできたってだけよ。いやー死んだ、嘘。早いって早いって。あれ壊せるやんな、あのこいつ。え、壊せんの。なんかあの岩でしょ飛んでくる。そうそうそう、岩打ったら割れるよ。やんな、さっきまでうまく壊せてたのに。んと、でかいのやったよ。ありがとうございます。でかいのやった。どこだゼニー。すぐそこで死んでます。はい、ありがとうございます。ちょっと頼むよ、まだまだ来るからね。はい、まあ俺は遠距離でいたぶるだけだけど。いたぶっといてください。でかいの来てるよ、でかいの。はいよ。でかいのと青がいるな。ぶねえバカ野郎、バカ野郎、投げてきてんじゃねえよこの野郎。ねえ野郎バカ野郎、俺引くよ。別に引いても打てんだわ。いちいちこんなんで打ってるよ。本当は寄って打った方が早いんだけどね。うわぁ、ちょっとゼンさん頼むよ。無理です、スプラトゥーンされました。何スプラされてんの。でもうちの固定砲台がめっちゃ頑張ってるから。いやもうやばいってこれ。いやスプラがやばい、スプラがやばい。いやーこれフェンサーじゃきつい。ブラッドストーム。いやブラッドストームどころじゃねえよ。これ一旦考えないと無理だ、武器を。マジこれ何行くか大事だ。いやもうフェンサーよりレンジャーに変えたいぐらい強いもん。別にまあ変えてもええけど、これ強すぎない。まあまああれやな、なんかなんかある。いやキャノン、いやまあまあ今回どっちかというと近接戦よりあの動ける武器とかって思って持ってるんで、うん、あれなんですけど、あれはファイアブラストガソリングは、いや今寄られた時に役に立つっていうだけだよ、うん、あとまあ高高度ミサイルちゃんと当てれればっていう。高高度はまあ多分ほぼ当たる。まあ行ってみましょう。いやもうマジで危ないんよ。なんでなんで突っ込んでくるこいつ。この岩がきついのよ。いって、ちょっとごめん、くるくる回ってる。なら見せてやるよ。ファイヤーブラストガソリング、ファイヤーブラストガソリングの威力を。無理、ファイヤーブラストガソリングではない。いや僕はいける。いやち、ちょ割れない、割れてるは割れてるんだけど、建物に当たった感じかな。なあ、とりあえず一匹死んだね。一匹いましたね。もうほぼこれだよ使ってんの。もうこれだ。どこ撃ってんのこいつ。わからん。ちょっと一匹ずつ、ああどうする、そんなに一気に呼び寄せる。
いや、ちょっと片一方しか打ってない、9発しか打ってないから。で、まあまあ、建物にあるところにいるから、そこまで銃が全部来ないでしょ。来ましたね。出るよ。呼び出す好きじゃないですか。ファイヤーブロスのトリングだ、バカ野郎。そんなちょっと呼ぶ武器なんかねえんだよ、こっち。おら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 来いや、こらボスあれ、おびき寄せすぎよ。ああ、ここまで生き延びたのに。あれですわ、あの、歌って、近くのやつ倒したら歌っといてくれっていいですか。そんなこと言われてもやっぱ打ちたくなるのが男の佐賀ですよ。いや、そこで佐賀らんでいい。男の佐賀せんでいい。男の佐賀わしが一匹ずつ呼んでくるから。なんか一匹おるっぽいんやけど。なんかに当たった怪物が来んねんて。結局一緒じゃねえ。それなくなったよ。俺何もしてないけど今回。一緒じゃねえすか。無理ですわ私これ。クリアが見えません。3発ぐらいで死ぬんやけど。俺結構ノーダメージで最初のやつは超えてんだけどね。俺もね、ちょっと一旦俺もフェンサーをやめる時が来たのかな。やめようまたフェンサーからレンジャーに戻る時が来たと。それでいいんじゃない。はい。じゃあ、まあ、とりあえずレンジャーで戻ってみて、何がいいか考えよう。まあまあ、一回、ね、レンジャーで抜けていこうかなと。とりあえずでかいのやって下に落としといて来たら来るから、とりあえずブレイザーのリロード回って。そうやな、届かないよねこのままじゃ。今届かないのに。あ、行ってんのもう。これ今スプラを、スプラ来てる。でかいやつもしかして。あ、いや来てる。なんかがレーザーが反応してる。スプラ来てる。あ、だいぶスプラからの攻撃も来てる。あ、奥スプラが来たわ。でも私は逃がさない一切。うん、俺もレーザーが一切逃がさない。はい、奥スプラ、奥をやった。はい、そしたら正面から来てる。正面から来てますね。やっぱこの自動砲台が強すぎますね。はい、私の自動砲台3台置いてますんでね、今ここに。はい、でかいの死にました。はい、OK。 で、まだいるんだね、でかいの。そうなんですよ。とりあえず自動砲台一旦消して、リロード中やな、ちょっと待っとくか。リロードしつつ、まだ向こうにでかいのが3体か4体ぐらいいるのかな。そうやね、どうします。
これはでもぐるっと待ってちょいちょいやっていきたいな。はい、じゃあちょっとボス待ってて。じゃないとあんまり急いでいくと多分ね、どうも慣れなくなっちゃう。で、一匹ここにいんのよね、アリが。なあ、no. うん、すんごい気になるアリが一匹ここにいんのよ。なあ、no. 見ましたけど。否定しないでやる。何の否定をしようと思ってるんでしょうか、あなた方。そうですよ、あのストームワンなんですけど、私。そうですよ、本当に。あ、おったおった。ファイブと同じ衣装で来てるんですよ、こっちも。そうなんですよ、ゼニーみたいに襟巻きついてないんですよ。こっちはもうファイブと同じ衣装で来とんですわ。うわー、3体固まってます。ボスどうしましょう。固まってると。はいよっと、はいよっと、お任せですかね。あとはレーザーに、レーザーにお任せ。いって、大丈夫か。横から来たよ。来るね。でもじゃあもうこっちもプラネットブレイザーですわ。ブレイザーですよ。まあ悟空でいうカメハメハみたいなもん。そうそうそう。もう誰も逃がさない、誰も逃がさない。そして全部死ね。いや、お前らガリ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 掘ってんじゃないの。いや無理、全員死んだ。ごめん、俺も死んだ。いいとこまで来たのに。この作戦ですね。多分これちょっと逃げた方がいいかもしんない、離れた方がいいかもしんない。いや、エイリアンは今のところ一個も見えないからあれなんですけど。まあまあしばらくはこれで何とかなるでしょう。そうですね。よいしょ。あいつなんかめっちゃ隠れてやがる。とりあえず一旦戻しといて。でかい怪物が来るぞじゃないのね。来てんのよもうこっちは。だいぶ。そうなんですよ。この青アリを殺してきます。スプラはそんなに問題じゃないの。そうだ、距離が高すぎて。おい、うん、え、来たぞ。来てる。いって、ぬくそ野郎。お前スプラしてくんのね。なんで見えないの。なんでお前だけその見えないとこ撃てんの。そうだよ、記憶せえぞこの野郎。やべえ、どこ隠れて撃ってんの。なんなのこいつ。いや、まあ割れるからいいんですけど、割れるからいいんですけど、交戦してんだバカ野郎こっちは。バカ野郎、何言ってんだろこの普通野郎がよ。バカ野郎、この野郎殺すぞこら。死にましたか。行ったか。行きましたね。じゃあ何言ってんだバカ野郎お前。この野郎こっからだよねえかバカ野郎。そうですよ。ちょっと敵の射程内に入ってるじゃないんだよ。こっちはずっと敵の射程内にいいんだよバカ野郎。バカ野郎この野郎。なめてんじゃねえよバカ野郎この野郎。バカ野郎この野郎。
お前もうこっちなんかお前もう始まってんだバカ野郎この野郎。これ多分引かねえと無理だバカ野郎この野郎。そうや、引くのはバカ野郎この野郎。一旦引かねえとバカ野郎この野郎。これ隕石みたいなどうすんだバカ野郎この野郎。危ねえバカ野郎この野郎。引くのやろ。そんなバカ野郎この野郎、ほんと。やめとけバカ野郎この野郎。なんか後ろに見るバカ野郎この野郎。本当に、なんだこの赤い鉢って、アリって何なんだよ。赤い羽アリってお前もう本当白アリより厄介じゃねえかバカ野郎。本当だよこの野郎。お前なんか白アリだバカ野郎この野郎。あ、本当ダメ。そのなんか雪、なんか雪崩みたいな感じで岩降らさないで。ポケモンじゃないんだからお前ら。どういうこと？いっちゃ死んではないけど、死んではないけど死ぬて。でももう、なんだろう、同じ、あーごめんゼニー。いいよ。結構キワキワまでやったけど、自動放題出せるやろ。まだ一冊だけか。一個しか使ってない。でもまだ戦ってる、俺の自動放題は。うん、知ってる。ジョージなんかにダメージ与えてる。それが何かわかんないけど、なんか、四五千ダメージ与えてる。ちょいちょい引きながら打つのがいいかもしんない。そうだね。やってみて思うけど、この赤いのに気にすると青にやられる。そう、青はもう自動砲台任せかなと思って。あれもう終わった？うん、まだ何匹か残ってる。オッケー。だからちょっと前に出ちゃうと、あの青の餌食になっちゃう。そう、危ねえ危ねえ。青の3も厄介だね。まあ金に比べたらマシかもしれないけど。マシだけどね、まだ。私その辺に転がってるから。はい、ありがとうございます。うん、たくましいかどうかわかんない。で、あと3体ぐらい。そうやね、でかいのが1匹と。じゃあ、そろそろ型をつけに行きますか。あ、いや。まあ、もういけそうですな、あとこんだけやったら。まあまあ、もう負けないでしょう。あ、もう打っちゃった？でも遠距離からプラネットブレイザーですわ。ボス、自動砲台や。あ、いいよ。あ、いいよ。あ、いいよ。もうこれであの、プラネットブレザー。あとなんか1体か2体？いや、もうなんか、ザコがちょろってるだけじゃない？そうやな。まあ、でも私のプラネットブレザー狙ってますよと。ああ、いたね。青だ。スプラしようとしてるらしい。はい、行きましたー。はい、クリア。いやいや、やっぱまあダブルレンジャー強いわ。強いよ。このシリーズのダブルレンジャーマジ強い。まあ、あのフェンサーの何がダメかっていうと、フェンサーじゃ動きが遅い。打てないっていうのがまあまあ最大の悩みなんですけども。うん、まあどうしよう。まあ今回はここまででいいかな。そうですね。あの次回はまたアルファ軍隊ということでね、アリがなだれ込んでくるそうなんでね、はい、しばいていきたいと思います。はい、お願いします。ということでね、今回の動画少しでも面白いと思ったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。で、あとですね、私の方がやっておりますファイナルファンタジー7リバース、うん、
で、尖閣無双5で、ゼニノがやっておりますアンチャーテッドと逆転裁判ですね、はい、こちらの方もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ということでね、今回はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。続くよ EDF。